怪我人がいるんだ。今はお引き取り願いたい。どうしてもというならば、まずわしを撃ってもらおうか。お前に会えた。鎖で結ぶ絆に、日英の航海に幸あれ。忠勝、お前は人知れず無理をしすぎなんだ。頼むから、それ以上わしを心配させないで。そういや兄貴、なんで眼帯してるんだっけ。戦ず、そこで安静にしているんだ。必ずお前を癒してみせる。そう、大いなる絆の力で。大怪我をしてほしくない。だからこそこのお守りが必要なんだ。歯車を回せ。すぐに兵糧をお届けするのだ。元気になった時に備え、俺らは武具を用意しとこうぜ。あんたらは血も涙もねえ。一人のために兵士総出で、これが絆か。こやつらを放っておけばやるとだ。グレンに染まれ、再火延長。大変なことになります。忠勝殿捨て身の貴重な兵糧が。忠勝様、傷ついた装甲板を乾燥しましょう。案ずるな、我らには大将がついておる。お前は必ず三河の意地を知ることに。優勢を図るには悪くねえんですか。家康様、忠勝殿、お二方に顔向けできぬ。家康様を乗せて飛ぶのが忠勝様の生きがいなんだ。この翼だけは何があっても譲れねえ。天かける忠勝様、もう一度見たかった。ふれ、景気よく吹っ飛んでくんな。もう焦って突出するな。相手方の思うつもぞ。この衣も持っていこうかな。ちょっとビリビリしびれるけど、やるってことか。グレンに染まれ、再火延長。体にはいいかも。ゴロモドロモ、歯車が欠けてしまっては。もう家康様のお力になれるのは忠勝様だけじゃない。この陣はもうダメだ。一旦引かね、総崩れだ。あの戦いをもっと近くで見ていたい。いい加減丘での戦いに慣れちまったな。しゃあ、シャア、重いよこの鉄槌。今は豊臣じゃねえ、家康様のために戦える。それが嬉しいんだ。残り物には何とやつ。そんな、夜に行ってあの武器を。戦わず、ダメだ、まだ動いては。どうしてお前はそこまで優しくいられるんだ。家康のことはあんたに任せた。分けよう、雷雲。
花うてを持っていたのならいかにも愚かな楽観よ。由来英語、俺たちだけの海ってことよ。大会を行く違うね。兄貴自身は大会よ。バッサバッサと小気味惚れ惚れするしかねえや。今一度わしと共に歩んでくれるか。水くせえなおい。分かりきったことを今さら聞くもんじゃねえぜ家康。さあ撃ってこい。この全身でその声を聞いてやる。やろども、勝つのは聞くまでもねえな。手加減はしない。だからしっかりと身を守ってくれよ。まとこをこかせ。目から塩水がこぼれてきやがった。ご苦労やろども。次から次へとご苦労さんなこって。なんという重い拳、硬い。わしの負けだな。見事な腕前だった。てや、おっといけねえ。道草食っちまった。ふっ、いくら鬼でも食らっちゃいけねえもんだってあるよな。ハハハハ。